大戦山川が心の山、下避、大戦山川が心の山は、1972年に、日本の鳥取県最白軍大船長が、第27回冬季国体の開催を記念して、作成した楽曲である。2015年には、道庁の正式な町民歌として制定された。作詞、松田美代子、補作、松井百合を、作曲及び編曲、川口誠。 放棄大散1972年に大船長で当期国体が開催されることを記念し、三位放送の講演により町のシンボルである大山をたたえる歌を一般公募した。応募総数736編から当時町立大山中学校3年生であった松田美代子の応募作が入選作として採用され、松井ゆりおの補作、 川口誠の作曲及び編曲を経て11月に発表。国体会会式で演奏され、東芝音楽工業により、デュークエーセスが歌唱するシングルレコードが製造された。1955年から2005年まで存続した大仙長では正式な町民化を制定していなかったが、この大仙参加が事実上の町民化に相当する。 愛称家として幅広く浸透し、大仙の山開きや町内のイベントで演奏されるようになった。1993年に再び大仙町を会場として第48回陶器国体が開催された時も開会式で演奏されている。大仙町は2005年に縄町、中山町と新設合併して大仙町となったが、この際の合併競技では縄町、 中山町の町民家がそれぞれ地域の歌として存続する方針が確認されたのに、大使大船長が作成した大船参加の取り扱いに関しては正式な町民家とされていなかったため確認の対象には含まれなかった。しかし、新設合併後も大船長では、旧縄町、中山町を含めて大船長の時代に作成された。 大戦参加が後半に認知されている実態に鑑み2007年の鳥取和牛博覧会など町が主催、公演するイベントでは大戦長の時代と同様に大戦参加が演奏され2009年には大三道の曝露座にある駐車場の一角に花避が建てられている。また町では町民の健康増進を目的として大戦参加の曲に合わせた町民体操、 大戦参加体操の普及促進活動も行っている。こうした合併後の使用実績もあり、2015年に合併10周年を記念して町花、町木の選定及び町民化の制定に関するアンケートを実施した際には、大戦参加を正式な町民化として推す意見が全体の8割に上った。そのため、選定委員会の答申に基づき町花はまなす、彫木、 大戦キャラボクと合わせて大戦参加を正式な町民家として制定する告示が同年10月10日付で行われた。ありがとうございます。